皆さんこんにちは。こんにちは。テレビ朝日映像の清原です。長崎です。今日はですね、弊社の、アークストリーミングスタジオを使用しまして、まあこれ社会貢献という、意味もあるんですけども、子どもたちに、番組制作、スタジオ業務ですね、仕事をちょっと体験してもらおうと思いまして、夏休み企画ですね。そうですね、長崎カメラマンはスタジオ内のカメラ、で私の方はスイッチングやってますので、スイッチャーの役割を、子どもたちに教えようと思っております。その他にフロアの仕事とかもいろいろあるんですけども、2日間にわたって、25人とかそれぐらいの子どもですねをチームをこう分けまして体験してもらおうということで、始めてまいりたいと思います。素晴らしいです。好感度上げる企画ですね。当たり前だろ。当たり前だろ。ちょっとね、小学生相手にどこまでね、このそうですね、僕らの仕事がね、伝わるか難しいところですけど、頑張りたいと思います。よろしくお願いします。佐々木さんはなぜ坊主のことか。これ、みそぎではなくて、夏だからちょっと涼しくしたくて、自分でガーッと自分でやったんですか。自分でガーッと言っちゃいました。すごいな。子どもステーションの時間です。キャスターの横山真香菜です。緑は透けて見える。そうするとこれ面白いね。ほら透けて見えるんだね。忍術みたいな。そうだから、緑のをこうやってやることで背景をいろんなところに変えることができるんですね。じゃあ今日はみんなでニュースを作ろうっていうことになっているので、じゃあニュースの背景にしてみましょうか。ちょっと切り替えます。はい、じゃあ先生お願いします。緑のどうダメなっちゃう、透けちゃうんだよね。なくなっちゃうの。ちょっとこんにちは。おはようございます。こんにちは。はい、じゃあよろしくお願いします。カメラマンの長崎です。お願いします。はい、じゃあこれ持ってください。じゃあこれをね、首にかけてください。はい、これがこのスタジオで使うカメラです。大きいよね。お姉ちゃんの声がする。お姉ちゃんの声が聞くする。そうそうそう、みんなのね声がねつながってるようになるね。で、ここにねレバーがついてるから、レバーはどうやって動かすの。そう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 、それでズームイン、ズームアウトっていうのができるんだよね。あ、でかい、遠いとこにでかくするために。そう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 。だからお姉ちゃんの顔をこうやって撮るためには、どうかな。面白いでしょ。で、実際カメラの映像って覗いてみて。なんか白黒。そう、白黒なんだよね。本当は白黒の映像で見てます、ね、ちょっと見づらいよね。で、これ手が映ってるでしょ。でもこれ以上上げるとだんだん切れちゃう。なんでかっていうと、覗いてみて上にさ、照明とかが見えるでしょ、この辺りに。これがこっちの映像で映らないように、ここで映像が切れるようにサブでちゃんと調整してるんだよね。本番5秒前5、4、3、2、1、どうぞ。こんにちは。子どもステーションの時間です。キャスターの後藤つむぎです。本日最初のニュースです。まず最初は人気のアニメ聖地トップ3を紹介します。アニメ聖地とはアニメの舞台となった場所のことです。以上、子どもステーションを終わります。どうぞ。こんばんは、オッチーです。イエーイ、ナイス、イエーイ、素晴らしい。灰色のイヤホン、これね。これを耳にはめると、となんか声聞こえてくる。うるさい？そしたらここで音調整できるから、ちょっとちっちゃくなったり大きくなったりするので、なんかポッケとかあるかな。
なさそう。ないです。そしたらここに置いちゃう。ここでここに置いちゃって大丈夫です。耳から番組始めてください。フロアディファよろしくお願いしますっていうのが聞こえてくるんで、そしたら大きい声で本番5秒前。こう4、3、2。こんにちは。はい。で、手と声で教えてあげるんだけど、その時に。はいってなったらもう番組が始まるから、1、5、4で順番に数えていくんだけど、1は言わない。1を声に出しちゃうと映像に入っちゃうかもしれないから、よし、行くよ、せーの、本番5秒前、本番5秒前、5、4、3、2。こんにちは、子どもステーションの時間です。キャスターの中原えなです。キャスターは多分もうみんなに伝えるっていうのがすごい大事なので、このニュースはあのパンダのニュースなんですけど、多分すごい楽しいニュースじゃないですか。だからまあ楽しそうにゆっくり読む。でここに立つとすごいドキドキしちゃうから、すごい早く読まなきゃってなっちゃうんだけど、一回ちょっと深呼吸して落ち着いてやれば良いので、ちょっと一回じゃ読んじゃおうか、はい、こんにちは、子どもステーションの時間です。キャスターの君塚理央です。本日最初のニュースです。あ、そしたらね、ここ言ったら あそこで字幕で本日最初のニュースですなんかテロップが出てくるんで、そうやって、うん、なのでちょっとニュースですって言ったら3秒ぐらい 1,2,3 って待って、それ書いてあるんだけど、ちょっと待つようにしてください、はい、でそれが、ここから出てくるので、あれ読みながら直す。本番5秒前、4、3、2、1。こんにちは、子どもステーションの時間です。キャスターの君塚理央です。本日最初のニュースです。東京上野動物園の双子パンダ、オスのシャオシャオとメスのレイレイがどんどん成長しています。6月で1歳になった2頭は健康状態は良好で、体重は30キロ台に突入しました。すごい、どうだった？意外と、はい、じゃあありがとうございました。行けました。本当良かった。結構ね、本当上手だったし、なんか楽しそうな感じも伝わってきたんで、バッチリ。お疲れ様でした。はい、こっち。はい、どうぞ座ってください。さっき読んでるのすごい上手かったじゃん。うん。得意なの、ああいうの。図書院なんですけど、図書で読書週間っていうのがあって、お昼の放送で読書週間の宣伝したことがあって、うん、あ、そうなんだ。じゃあ全然大丈夫だね、かなりかっこよかったよあれ、かなりかっこよかったよあれ、うん、はい、じゃあちょっと説明するけど、今日はここさ、まあ、字こう書いてあって、こういうふうにこう数字書いてあるじゃん。で、オープニングの音楽鳴ったじゃん。自分が読む時もテンテキテンテキテンテキ鳴ったでしょ。その時は1番のスイッチね、これで音楽が鳴りやんだら4番みたいな感じで、この字に合わせて数字を押していくっていう、これスイッチャーの役目なんだけど、今日はこっちだけ使うんだけど、本当はすごくいっぱいこんだけあって、これを押していくと、ちょっと押してみて、どんどん変わっていくでしょ。いろいろ押してみていいよ、うん、じゃあ一回ちょっと読もう。じゃあ5秒前、4、3、2、1、うん、そんなんとかね、変わっていくことができる。こんにちは、子供ステーションの時間です。キャスターの松下凛です。そういう仕事なんです。で、こういうのを見たことあると思うよ。本日最初のニュースです。これタレントさんが笑ってる顔がこう出たりとかする、あれをここで出したの全部。1000人に調査した日本の好きな遊園地の全部ここで出す人なんですね、うん、そので今日に関してはここだけでちょっと やりますと。難しいからこっちは、そんな感じで押していくという、簡単だけど緊張するという落ち着いて押すってことが大事。まだいいからね、1は、うん、音楽が終わったら4番、
言います。4番こんにちは、子どもステーションの時間です。次に行くよ。キャスターの松下凛です。本日最初のニュースです。ちなみに私はディズニーシーにある空中飛行を楽しめるソーリンがおすすめです。皆様ぜひ行ってみてください。以上、子どもステーションを終わります。緊張した？いけたんじゃない？うん、OK じゃん。タッチタッチタッチ、ありがとう。198点。ありがとうございました。じゃあどこまでが若くてどこまでがおじさんだと思う？40超えたらおじさんで、うんうん、40超えたらおじさん、うん、あとはもう全部若い。じゃあこれおじさん、うん、普通普通のおじさん。微妙なライン、そう、毎日暑い日が続いてます。どの子なんていろいろ読んでって最後に口どけの良いミンチョコレートのバランスが美味しさの秘密です。で4番、そう、どれも熱いなんとかですね。ぜひ皆さんも原油フレーバーを探しに、サーティワンに行ってみてはいかがでしょうか。1番、そう、それで終わり。なんか、うん、わけわからん。こちらがスイッチャーで絵を絵のスイッチをするところで、こっちが音声になります。どうぞ座ってください。はい、お座りください。大丈夫？足元気をつけてね。はい、じゃあまず音声っていうのは何をするか分かりますか？なんか喋ってる人とかのボリューム調整、うん、あ、バッチリ。それがもう一番最初で、もう一つ音声というか音効さんっていうのがあるんだけど、音効さんっていうのは何をするか分かりますか？音効さんっていうのは、じゃあ実際やってみましょう。始まりっていうのをしてみて。こんにちは、うん、何があった？そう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 。で最後っていうのをしてみて。じゃあ最初のニュースです。さっき松下さんがね、始まった時に流れた音楽と、最後に以上子どもステーション終わりますって言った時に流れたのがここで出ます。なので音声さんが始まりを押さないと始まらないし、音声さんが最後を押さないと終わりもない、そういう仕事もあります。で今実際ね、松下青人くんも喋り出したよね。じゃあちょっと試しに俺がアナウンサーさんの声なんでちょっと上げてみていいですか？ちょっとこれ絞ってよね。湯を上げてって、何にも音がないところから。アラクスク海岸です。アラクスクとは沖縄のことで、ほら湯を自由に動かして、海の透明度が上がったり下がったり、音が面白いでしょ、ね、でこれでも耳で聞いてるだけじゃ本当はね、音ってどれぐらいがちょうどいいかってわからないでしょ。だから音声さんがよく見てるのはこういうメーターを見てます。こう触れるんだけど、大きく喋ると大きく触れるし、小さく喋るとあんまり触れない。みんなが聞きやすいようにしてあげるっていうのが音声さんのお仕事です。持ってなかったの？持ってないのか。じゃあ、まあ、肩に一回置いて、ここ大丈夫、持って、おじさん持ってるから、こんぐらいのね、そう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 。重いよね。お母さんどこ行った？お母さん、お母さんいた。お母さんにズームイン。お母さんピースしてる。お母さんピースしてる。なんかびっくりした目してる。えなちゃん、はい、どうぞ。肩に乗せてここに手を入れます。さあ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 、お上手。見える？白黒なんだよね。不思議だよね。カメラマンの仕事で一番難しかったのは、今でも覚えてますけど、初めてカメラを今日はカメラをやれっ
って先輩に言われてカメラが上がった時がもう一番やっぱり今でも難しかったなと思います。割と喋るのも好きで普通にこうやってねみんなにも喋るんだけど、その日はカメラやれって言われた日はもうだんまりで、どうしようどうしようどうしよう、大丈夫かな、失敗しないかなってすごい考えながら現場に向かったのを今でもねすごい鮮明に覚えてます。もうねすごい緊張して、もう手から汗が止まんなくてね、ガタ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 しながらやったのを今でも覚えてます。今日ねみんな緊張したと思うけど、いろいろな経験をすると、まあ、失敗もするかもしれないけど、それを乗り越えた時にすごくねいいものができたり、いい経験ができると思うんで、失敗はね恐れずにどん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 挑戦してください。いろいろなことやってみて、いろいろな経験をしてチャレンジしてください。はい、今日何が一番楽しかったですか？カメラマンです。お、カメラマン何が楽しかったですか？いろんなところに動かして楽しかったです。撮れて自分の発表どうだった？自分の発表全然良くなかった。なんで？良かったじゃん、上手だったよ。全部楽しかった。全部楽しかった。特に1個。アナウンサーです。アナウンサー。まあ特には何カメラ待ちながらって。カメラマン。カメラマン。今日楽しかったことは、アナウンサーも楽しかったけど、はい、なんかカメラマンも面白くて、スイッチャーはなんか忘れてくれた人が面白かった。忘れてくれた人が面白かった。何が面白かった？なんかなんかいっぱい話をしてよかった。そうだな、やっぱ40がボーダーラインかね。やっぱそう。難しいよねやっぱりね。でも19の時もあったんだよ。それはみんなある。それはみんなある。結構良かったんだ19の時は。